私だけがいない町、ひなずきかよ。今よりもっと大きくなって、一人でどこへでも行けるようになったら、遠い国に行ってみたい。遠い島に行ってみたい。誰もいない島に行ってみたい。辛いことも、悲しいこともない島に行ってみたい。島には、大人も子供もクラスメートも、先生も、お母さんもいない。その島で私は、登りたい時に木に登り、泳ぎたい時に海で泳ぎ、眠りたい時に眠る。その島で私は、私だけがいなくなった町のことを考える。子供はいつものように学校に行く。大人はいつものように会社に行く。お母さんはいつものようにご飯を食べる。私は私だけがいない町のことを考えると、気持ちが軽くなる。遠くへ行きたい。